標高1729メートルの大山山頂では、天狗の起こりによって巻き起こる暴風で人が吹き飛ばされるという言い伝えが残されている。中国地方最高峰である大山は、古くから山岳信仰の聖地として崇められてきた。大山の主とされるほうき坊は、花高天狗の姿をした山の守り神で、大きなうちわで風を起こすと伝えられている。山頂付近には天狗岩と呼ばれる奇岩があり、まるで天狗の横顔のように見える不思議な形をしている。修験者たちは、このほうき坊の力を借りるため、厳しい修行を重ねながら山を登り続けた。現代でも、大山には日本百名山の一つとして、年間を通じて多くの登山客が訪れている。春には山頂から日本海に沈む夕日を眺めることができ、冬には壮大な雪景色が広がる絶景スポットとなっている。